皆様こんにちは、小月渉です。梅田芸術劇場10周年の記念コンサートに出演させていただけること、本当に幸せに思っております。そして何よりミュージカル界で活躍されている皆様との共演が何よりも楽しみです。今回以前に共演した皆さん、そして初めて共演させていただく方もいるので、とっても楽しみにしているんですけれども、2009年ラブレジェンドという作品でご一緒したマテさんと、その時以来お会いできるので今からとってもワクワクしてます。シルクストッキングという作品にも出演させていただきました。これはダンスあり歌ありのとってもあったかい気持ちになる作品でした。そしてエリザベートカラコンサートでは、久しぶりにひげをつけてルッキーニをさせていただきまして、これもとても思い出深いです。そして私にとりまして憧れの役ベルマに挑戦できたシカゴ、この中からも何かナンバーを歌って踊れたらいいなと思っております。盛りだくさんのコンサートになるような期待があります。皆様楽しみにしていてください。梅田芸術劇場10周年記念コンサート、豪華キャストでお届けいたします。皆様ぜひ劇場でお会いしましょう。お待ちしております。